涙集めて夜空へ返そう揺らぐことない愛だけばらまけせ Get Packers. Operació Recuperar el Platí. 生きてるかどうかわかんなくなっちゃった夜は本質の見えない夜空に飲み込まれてしまう消えないで光迷いそうな心が叫ぶただ君に会いたい幻想の寒さの中は本気でしそう体中の奇跡が目を覚ます忘れないで一人じゃないよいつだって We are just a dreamer Take a get up get back love in our hands 揺らぐことない愛だけが待ってさどんな